さんが出てくるから。いやしかもこの場所でパンクもなんかいやほんまやで、これこそなんかスポット的な感じになっちゃうやん。現象が心霊なのか本物のテクニカルなもんなのかっていう。ああなってるでもどっちが怖いって、テクニカルの方がはるかに怖いけどね。まだ心霊の方がまだいいわ。ほんまやわ。何も設定しないからこっちだってどうかわかんないわ。まあ合ってるんじゃない。まずい。まっすぐでもないよね、こっちって。いやほんまや。さっきの高速以来ずいぶんなんかあそこでだいぶダメージを負ってるらしいので。おお。あれ後ろかな。あまりにシャーシに音響くから分からんよね。これなのかなこれ。特定はされてきたけど、うん、だいぶ左だね。そして後ろかなっていう。後ろっぽいな。もうなんか集中できひんな。気が気じゃないもんこっちは。いつバーストしてもいいの安全運転でこっち。これで悪化してるなぁ。これパンクの時はこういう音鳴るの。いや、どうだろうね。前回はそんな感じじゃなかった気がするけど。俺パンクしたことないからよく分からんねんけどな。明らかに燃費が悪化してくるとかだったらな、分かりやすくてタイヤがダメなんやろうなって分かるけど、朝方は間に合わないな。朝を迎えられない。朝迎えられないの昼過ぎだな完全に。まあ昼過ぎになったら俺はこのカメラをキャスティングしようかな。ありやな。せっかくの防水機能なんだから。せやで、もうどっかでやろうかなって思ってたから。うわこれどっちだ。止まろう。ここまで持つ気がしないもんね。